どうもエルザです。それではクラッシュバンディクー4やっていきたいと思います。ということで新作が出ましたのでこちらの方やっていきたいなと思うんですけど、クラッシュ知ってる人がそもそもいるのかっていう話なのよね。なんせ新作というかクラッシュ自体の前作が一応4なんですけど、20年ぐらい前なんですよ出てるのが。で最初出た頃が多分25年とかそれぐらいなんで、まあどれぐらい変わったかなっていうところですね。じゃあやっていきましょう。ちなみにソニーのゲームなんでアンチャーテッドにもこのクラッシュは出てましたね。いやー懐かしいねー。そうだね、知らない人もいるんだもんね。クラッシュバンディクーよ、これがネオコルテックス様の力だ。思い知ったか。とどめだ、くらえ。ええ、うるさい。おい、エヌトロピー、また失敗するぞ。やめとけ。私たちはエスケープすることを諦めてないのだよ。もうこれ以上あなたの馬鹿げたトークを聞く気はナッシング。ノイジーね。お堕落したか。さあね、もう用はナッシング。大きな力が目覚めた。クラッシュ、時空がバラバラになってしまうかもしれんぞよ。これは山のてっぺんからじゃな。急いで行くぞよ。クラッシュ、クラッシュ、クラッシュ。さあということでクラッシュ来ましたね。そうそう、でさっきちょっとアンチャーテッドの話したんだけど、遊べます遊べます。有名な作品ということでね。で一応定義的にはキツネではないんだけど、まあこんな感じで、おすげえ、まあどっか行った。これこれ、同じソニーのキャラなんだけどね。うわ懐けえなー。基本まあジャンプと二段ジャンプとスピン、これ攻撃ですね。ああるね、丸はしゃがみだね。しゃがみとまあスライディングと、あプレスできるんだ。おお、意外とね喋れたの。おおすげえすげえ。ああ他にかなんか要素ないかな。懐かしい。あすげえ、2ってことはん1か。あマルチバーストがある。あ消えた。あーすごいね。これ、ここら辺、戦闘音だね。よし、やっていこう。あ、帽子は消えた。で、このゲーム、今、木箱とかリンゴ集めてるんだけど、このゲーム、一応木箱をね、ステージにあるやつを全部壊すと、ダイヤが手に入るってことで、やり込み要素があるんですよね。なので、できるだけ木箱も倒しながら、やっていこうかなという感じで。ああでもトルネード台風的なのないんだね、対空のやつね。うわっ危ねえ。で TNT は踏むとカウントダウンが始まって爆発と。いやー映像めちゃくちゃ綺麗よ。 4K でやってる回あるわ。見てる方はね全員違うんだけどね。あ、で、これがね、10個ぐらい入ってるんだったかな。
さあね、ウンババ、ウンババだっけ、アクアク、アクアクだよ。これがアクアク、アクアク、ウカウカか。ウカウカね、捨てられてたね。ね、確かに、3か4の最後ね、3人、時空の狭間に飛ばされて、しかも赤ちゃん状態で飛ばされるのよ。で、まあゲーム的に20年経ったという意味では、つながる。ね、これ知ってるとテンション上がるんだけどね、なかなか、あ、やべ。やってないとね。あ、すげえ、足元めっちゃ見やすい。ちょっと待ってね、隠し木箱ないよね。いやー、いいね。いやー、マジで無駄に綺麗だな。おう、あ、ジャンプだけでいいんだね。あ、パワーストーンの音がした今。ちょっと待って、取らせて。結構楽勝だね。おお、スライディングいけるね。よし、ないかー。マジか、意外と当たるの。マジか、意外だったね今の。ほっ、あっ。やっちまった。マジか、やっぱクラッシュ難しいな。意外とね、見た目より難しいんでこのゲーム。ちょっと待った、ないか。いやー、ほい、ないよね。よし、はっ。そりゃそうだよね。なあ、ちょっと待って待って待って。なことしてる場合ではない。でねー、まあ見ての通り集めたやつが全部なくなるんでねー。危ない。で、今回クラッシュ変わってるのが残機がねないのよ。今みたいに何回やられたっていうカウントの仕方なんで、だいぶそのあたりは。優しくなったというか、だいぶ変わったね。さあチェック、3階にはとどめたいな。お、ボーナステージ、いやー楽しいね。あー、はあ、まあこれで OK か。1の8とで全部だね。これどうだろうね、1回目で全部取れるかな。104個、あとあれだよね、クラッシュといえばなんかね、人形をかぶって、人形をかぶってとかね、あのマスコットがね、マスコットがね、めちゃくちゃ雑で、まあこのクラッシュだと今口見えないんだけどね、アホ面した口出してたんで、そのマスコットがね、なんかすごいことになってんな。これはちょっと、はあ、ああ、パワーストーンの音はダイヤか、左上の。隠しダイヤあるかな。うわーっと、
はいはい。地味に難しいんだよな。ほい。あ、これ上ないよね。大丈夫だよね。ダメなの？ダメか今の。なんか厳しいね、当たり判定は。ふい。103。え、マジで？あと1個は？どこ？あ、怖っ。え、マジか。あと1個どこだ？あーってことはやっぱ隠しがあるか。あ、こんな感じでいけないもんね、後ろはね。そうか。うわー気になるな。まあまあまあ仕方ない、行こう。お、スマホ持ってるお、カラーダイヤと見た目ということで、カラーダイヤで見た目を解除しよう。サンライフ以下でのクリアや箱を壊したり、リンゴを集めたり、秘密のカラーダイヤを見つけてステージをクリアすると、カラーダイヤが手に入るよ。言い切れた。あー、全部手に入れて。鶏。あとはじゃあ、マックスとあれなんだろうね。はてなね。まあまあ、あとね、普通にライブ中はやっていこうかなと思ってて、後戻りせずね。ただ、やり込みはしたいなと思ってるんで、やり込みはちょっとね、また別枠で。おー、その場も続くんだ。なんだこれ。金色のリンゴの箱にはリンゴが20個入ってるよ。丸々入るんだ。へえ。ちょっと足場が見にくい。このね、奥行きが見づらくてね、クラッシュね。マジか、でもあれでなかったんだもんな。おお。お、ギリ。ないよね。気になるなー、もう。さてさて、なんか入り口あるね。はい、スライディングしたね。これ爆発すんのかな。爆発すんのか。あ、でかいリンゴも結構。さよなら結構あれだったね、でかいクリスタルっていうかリンゴがね。残機気にしなくていいというのは本当変わったな。そういうことか。立ったままスピンで一つね。はいはいはい。よし。うん。ネズミいるね。いやー、マジで綺麗だなー。入れ替わるのか。最初からこんなギミックあるんだ。面白いね。さあ。よっこ、よし。上ないね。あー。
ハイジャンプになるんだ。ってことはってことだね。あと2個はこれで OK。 よし、どうせ途中でねどうせ途中で隠しがあるんだからね、箱はね。よし、さあチック、危ない。やーでもクラッシュは僕の中ではワンツースリーとかじゃなくて、なんて言ったらいいかな、あるのよ、レースゲームがあって、多分リメイク版が出てたと思うんだけど、スイッチで。うえ、そうなるよね。よし、あ、これはあれか、今回からか。あいつ喋れたんだ。あーこれか。あーこっちか、次は。嫌だなー、この、ま、前に歩いていくの嫌だ。あー一個取れてねー、マジか、リンゴ一個取ってねーなー。チェック取ってしまったよー。あ、結構余裕かな。はいはい、まあ余裕っしょ。あ、取らせてー。やっぱ序盤からやっぱこの追っかけあるよねー。カラーダイヤ？やったね。お、レインボーパワー。あれじゃん、浮き輪じゃん。マジか。私たちをヘルプしてくれたようだね。トラベルリフトさえ完成すれば、時間と空間を操る力は私たちのものだ。 NG ブリオ、何か新発明があったのではなかったか。コルテックス殿、拙者の最強マシンの実力をぜひご覧くださいませ。この薬があればあなたは無敵です。そうかそうか、じゃあ頑張ってくれ。ビームだかなんだかで。さっさとゴーせよ。奴らはもう動いていると私はシンキング。だが勝つのは私だ。
うわー、めちゃくちゃ懐かしいの出たね。N ジーンとか出てきてたな。あれ、2と3だよね。うわー、いいのが出るね。あ、でも、なんとなく流れは分かってきたかもな。次元の狭間でその時やられた敵が出てくるのかな、今回はね。さあ、次元のマップにようこそ。ここではプレイするステージを選んだり、暮らしとここを切り替えて遊ぼう。見た目を変えたり、タイムアタックに挑戦したりできるよと。やったね。で、次のマップが出ると。大胆やな。で、つながると。じゃあ、見た目。これは手に入れてん。で、ここが妹だね。これだって浮き輪だよね、どう見てもね。はあ、ちょっと違かったんだけどね、兄弟で。じゃあ、そうですね、第1話目はここで終わりたいなと思います。次回はちょっとここ使ってみようかな。で、続きやっていきたいと思いますので、楽しみにしておいてください。ライブ見てる方は、このまま引き続きやっていきたいと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃ、またね。